ではエントリーナンバー4番インドネシアからのイワン・セティオノ、どうぞ。今から彼にはブドンダジャンというインドネシアの伝統の踊りを披露してもらいます。これはインドネシア各地に伝わる伝統的な踊りであり、この踊りを披露するために大会まであるそうなんですよ。すっごくアクロバティックな迫力のある踊りです。皆さんどうぞご期待ください。イワン、お願いします。プジャンガドンでした。このお面レオクというんですけれども、とっても怖いお面なんですが、ずっと踊りの間も
口で噛んでこのお面を固定したまま踊ってるそうなんです。イワン、ちょっと撮ってもらっていいですか？とってもハンサムなイワンです。審査員の皆さん、このおっかないお面ではなくて、このジェントルなお顔のイワンで点数入れてくださいね。ではイワンから一言伺います。どうぞ。めちゃめちゃ疲れました。